今日は横浜に来たんじゃなくて静岡富士市静岡は誰なんでしょうか。あ、僕です。お前経営者。はい。おぉめっちゃ今作業したからさ、何しか言うんだろう、やるやん、なんかこいつ、はい、あ、何 ABC だけど1階なんだ。そうですね、これ結構それがもう取れないんじゃないかな。うん、1から出てるもんな。この子も体勢見てほしい、体勢。CD やらんねえのよかったやん。いいです。まあ、悩みどころでは。仮装するんだもんねえんだって。ああ、でも、わからん。あ、何と思う。あ、どっか行ってきます。うわ、マジ？そうですよね。うわ、マジ？超ホントルカだ。超ホントルカだ。そんな方。そうだ。じめだぎが取り柄か、お前。お疲れ様でーす。どうし、お前らに会いに来ると、ほんと真面目だぎが取り柄だな。佐賀社。佐賀社。はい、お疲れ様です。あ、映ったから、もう一回殴っとくわ。映ってないかもしれん。暴力社長です。今日は横浜に来たんじゃなくて今日は静岡、富士市。静岡っていうか、はい、いいとこだよ、静岡。ほんとに。静岡でもやっとんの、お前ら。そうです。やばいね。しかも、この静岡の物件が。アパートなんですよ。アパートです。すごいね。知り合いかなんかね。いや、愛知県の、YouTube 見てくれたお客様で。あ、本当？はい。結構今、うち、あれだろ？横浜店は B2C より、あれだろ？企業案件とか、企業案件とか、建設会社とか、不動産屋とかの案件多いんだろ？はい。が多いんだ。はい。まあね、そういう依頼もじゃあ全然受けるんだ。そういう依頼も全然受けてる。で、その値段をそれなりに安くできる。例えばさ、建設会社だったら自分のところで管理するで工事だけとかになるじゃん。はい。そういうのがね、値段対応する。値段はまあ正直その一般顧客に出すお客値段よりも下げて、うん、まあかなり乗っけるんであっちももちろん。まあ本当に難しいな。お前いや、会話が難しいね。はい、そうですね。いいんだけど。カットなんかできんだよ、お前。はい、すげえやっとるじゃん。あの本体が来たんだろ。本当はあれだろ、横浜はもう横浜の職人さんみんなおるだろ。はい、います。で、ね、場所的にあの本社の方も来れる距離だったんで、山口さんにちょっと声かけて声かけて、はい、物流もあるし、まあ、管理できんでな、なかなか。そうです、ね、誰かんでしょ。あ、僕です。お前経営者の。はい。おおやるやん、なんかこいつ、はい、嘘、マジ。はい、これで頼むよ。さっそりゃしない通常は伸びとるけど、ちょっとこの店舗の状況で部下の教育ちょっとまだまだだな。はい、それも聞き飽きたんだよ。もうこれ本当に動画になるから、まあ、言いたいねんけど、また、はい、急に見ますけど聞き飽きたよ。はい、訪問しないですよ。365日もあるんですよ。ぶっちゃけ作業したけどさ、何しろみたいなこれってね、俺が。ほんでお前が見積もり商談やって、はい、ほんでそれもまっすぐし任せちゃうんだ。こんな任せます。だってこれいくらすんの。これ現状はちょっと工事大体いくらぐらいすんの。ここですか。うん、まあまあ なんで換算する。なんかトウモロコシで換算して、トウモロコシ何本。トウモロコシ何本。1個100円だとして、ちょっと待って、1個100円だとして、トウモロコシ天本、天本だったらお前、まあ、はい、まあトン粒な、普通の、はい、ポンな。あ、すごいね。お前、こんな商談、芸こっちもやらしとんだ。いや、もう結構しっかりやっとんだ。そうです、はい。もう結構やっとんだ。結果出しとんだ、これ。全然違うもんな、今日、朝から。ゼッスみたいな。なんか、お前、もうちょっと喋れよって言ったら変なわけやから、冗談昔言ってたもんな。はい。いや、それはちょっと、いや、面白い。面白いことですか？視聴者。はい。チンコ出しておきます。チンコ出しておきます。多分自信なかったんだろうな。そうですね。だろう。なんか、でもちょっと爪痕残さなかったと思って、空回りだよな。はい、社長、なんか1ヶ月に1回も講師が、3ヶ月に1回しか講師、ちょっと爪痕残しとかなかんみたいな、真面目な。はい、ああ、偉いじゃん。いいじゃん。なんか横浜でいい感じの雰囲気になっていいだね。もうそろそろ人も家でいいんちゃう？いや、考えてるのは、ちょっとアルバイトとか入れてる、集客の方を考えて。それ、狭いこと言うもんじゃないの、お前。いや、はい、数字出したら別に人なんかいいや。
やろう、せっこいなお前ら。ちょっとずつ、ちょっと何年かかるのお前。人間なんだお前、だって65とか60だろ経年。そうですね。あと何年仕事するんだお前。そんなチマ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 バカみたいな本当。まあ LC だもんで、あ、マスキングしないんだな。そうです。これだとメーターどれぐらいだと思うんちゅう。2500ぐらいっすよ。メーター2500円だったらやめろ。あ、ごめんなさい。お前そういうとこだったから営業だよ。ダメなんじゃないのお前。嘘はね。お前、俺し、名古屋から静岡来たばっかだよ、お前。あ、おっすげえめちゃくちゃ綺麗やん。すごいな、これ家の近くに富士山があるってやばくね。新鮮ですよ。うわ、これはいいな。俺、こんなとこ住みたいわ、マジで。いや、これカメラで見るの全然違うわ。見て。3月から。いいや、俺富士山の話してんの。順番だってお前話。そう、焦んな、ちょっと数字出すぐらいで。ちょっと数字出すぐらいで、お前、成熟な話したからな、お前。全然ダメだ、お前。うん、ダメだ、今回。はい。何 ?3 月かな。空き部屋が、空き室一つ出るみたいです。俺よりいいじゃん、いいじゃん。すみません、お前と一緒に住んだろ、じゃあ。鍛えてるわ、はい、静岡店に。静岡店うん。山口は上です。スレイ、お前富士山ばっか見とったらあかんぞ。はい、富士山ばっか見とあれなんで紙テープ貼っとんの。あ、何 ADC だけど位置変えなんだ。そうです。ここ結構厚みがもう取れないような形だったんで、うん、ね、あ、マジで、はい、で結構硬化しとっててもすごいバカって。表面ないだろ。取れんのか、なかなか。そうだな、ADC なんか取れるような購入しないと。取らん方が良かったんちゃう。取った方がいい。取った方が。一回取れん。はい。値段上がっちゃうじゃん。お客さんの財布にかわいそうじゃん。やっぱきつかった。ちょっとひどかった。痛みが。ひどいというか。部分撤去でも良かったんちゃう。俺、これもう作業だから。で、結局もうこれ、三面接着になっちゃったんだよ、ADC。裏までついてるんだよ、これは。すげえ大変だ。すんごい力あげてるもんな。この体勢見通しに対して。うーんってな。えらいよな、これ。山口、これ大変だな。大変っすね。うわぁ。予算はお客さんにもらった方がいいかな。冗談だけど、この作業だもん。これはきついな。これが60センチスパンになってますか。まあ。うわ、取れんか。全然取れん。うわ、これ撤去相当時間かかるぞ。だけど AC ってもう撤去しもいけんし。一回目の工事とかだったら。何もかんでも金取れいいと思うじゃねえぞ、お前ら。ねえな。もちろん。吸い上げとらん、お前ら、ねえな。だろ、お前らもいい。あれ決まったん？あ、決まりました。動画になったやつな。あれよかった。いい提案だったろ、俺も。予算に合わせて。あの、トイとかも塗らなかったの？トイは、あの、一本。あ、今、ちょっと工事中です。ああ値段まあ、ちょっと値段に合わせて工事選んだってやったわけだろ。そうです。なあ。はい。ああいうのは営業だぞ。はい。なんでもかんねん、お前、教科書通りの見積もりだしょったら、なんで言うねえもんな。うわ、これ大変だな。はい。ずっと一日やっとんか。手痛いだろ。あれは痛いわ。音もそうだけど、この体を見ててほしい、この、あんま今座っちゃったけど。この感じな。ちょっと10割アップぐらいで、ここから掃除しとけよ。うわぁ、この音が、音がすごいだろ。いや、これは大変だ。うわぁ、これ外壁も割れちゃうしな。まあ、そう、しょうがないよな、これ割れていくのもな。うわぁ、これ、保証ないな、これ。あっちもやってよ。あれ、あれ、誰、誰向こう。トン。あ？トン。トン。入るの。トンです。あ、めっちゃ、大変だなこれ。なあ、硬い。硬いです。うわ、これ一日かかっても終わらへんよ。何日かかんだこれ。ああ、これあの視聴者の人はあの一般の人はさ職人さんわかると思うけど、毎日やってる人だよな。そうです。相当手の握力ある人間たちが毎日これやってるんですよ。こんな硬いで。ちょ、もう桜井さん一回ちょっと貸してもらってやってみ。ちょっとやらせてくれ、教えてくれ。ここがガラガダいいもんな、お前、はい、ちょっとマスイちょっと取ってや。結構ガダいいぞ、こいつ。なんか違うところから来たよ、お前。来たよ、お前。来たよ、俺は来たよ、俺は。はい。なあ、ちょっと教えたって。
お願いします。あ、そこにネジがある？はい、あります。おお、これ見て。若いもんな。確かに、これは増し打ちしたら取れちゃうな。だから仕入れやらんでもよかったやん。いいでしょ。まあ、悩みどころではね。塗装をするのもねえんだって、お前、はい、バカみたいな。そうですね。何でもかんでもええ、いいんじゃないよ。なあ、山口な。はい。このまま10年だと取れねえよ、まあまあ。取れんは取れんすけど、歴史切れたら雨入ってきますけど。そうやって言わそしたら直したい。そう。それじゃいかんな。まあ、あ、ちょっとじゃあ教えてって。ちょっと、ちょっと切るよ。肩が切る。肩が切る。人に切る。引っ張って。切る。あ、すみません。おー、思い出しやけど。カッターもこれ、普通の腹からないよ。めちゃくちゃ特大ってやつだね、これ。あの、普通の台の、あの、家庭に置いてある台じゃないのよ、これ。そうです、ね。もう一個でかいもんな、刃も。じゃめちゃくちゃでかいの。これぐらいでかいでない。はい。これだよ。こっち行きますね。あ、で、出てきた。手、手、はい、手だけ。手だけ気をつける。最初からガーってやって、手スパーンってやったら、お前、指飛ぶぞ。はい。危ない危ない危ない。あ、無理っす。あ、もうほら、もう5分経ったよ。あ、赤字だわ。そうっすね。あ1日1メーターぐらいしか。なあ、ああ、けど、若っ。あ、やったもん。はい、どうぞ。むずいっす、むずいっす。あ、え、これ、どっから入れればいいっすか。その辺っすか。その辺。あ、そっから、あ、出す。そうっすね。まだ、おとなしすぎるわ、お前。一緒に。これ、やらせだろって思われちゃう。そんな硬いっすか、これ。あ、硬いですよ。硬いです。硬いでしょ。硬いな。うん、ちょっと揺らして。あ、お願いします。あ、どっか行ってきます。うわ、マジ？怖いっすよね。うわ、マジ？超ほっとる硬い。超ほっとる硬い。そんな硬い。そうだ。いや、これちょっとお客さんと話しろよ。はい。いや、もうこれやらんほうがいいって。すごいな、これ。嘘？お前、よう切ったな、これ。嘘でしょ？全然切れん。いや、マジで切れん。いや、俺ほんと近いで、どう？いや、ほら、歯入ってってねえもんな。そうっすね。もうこれ見て、見て。あ、これ、表面の。うわっ、中に入ってっちゃってる。この中の方が入ってきゃいいけど。マジ？山口。はい。やばいな。いや、俺これ切っとんじゃないの？これな。表面だけだもんな、こんなんな。なんか本当に飛んできそう。ああ嘘、お前らよう、ガッタガタしな、俺がやると。嘘、ちょっとやって。僕も体験してみたいです。体験。お前らも体験しに行くよ。あ、しなくていいです。希少なのかなと。すごいな、お前ら。もうコツがある。音が全然違うな。そうですね。うん、音がずらーいっとるもん。これ音聞いてほしいわ。まっすぐちょっと音鳴らして。あ、ちょっとやらせて。マジやばいな、山口やっぱ。やばいっすよ。やっぱ新人の職人は新人の職人だな。これほんと塗装職人だったら無理だぞ。硬っ。あ、お前だってシール1年、1年半、2年やった。やってましたね。やってたけど硬い。あ、そうかそうか、お前やっとったもんな。現場2年やったもんな。2年はやってないですけど。1年半ぐらい。半年。半年か。ああ、お前でも消え、もう半年仕事で消えや。半年現場だったわ、これ。ね、会社に入ってから、半年現場。山口にバチバチに変われてて。確かに硬い。と、これ取らないよ、そんな。半年経験者。毎日これやった人間が。奥は結構パーンと取れるんだ。一応切れ込みは。うん、だけどもうダメだもんな。もう、な全然。時間。これ上見て。視聴者皆さん。上こう、色こう。横面がさ、これ見えるかな？ ALC がもう出てますよね。こういう風にちゃんと切れとるわけじゃん。これお前のやつもシールが、ちょっと残っちゃっとるもんね。こんなんだったら切らんわ、今ね。これは、まんま奥が取れるでいいな。奥はもう、ボソボソになっとるんだな、奥が。まあでもこれ ALC はほんと壁から直接内装だけどな。大山口。はい。で、こっちに、ウエッシャーついて、ALC バンバーンとやって、直接、
ボードがなんか、あれなんだろうな、中に読んでボードだろう、石膏ボード貼ってあるだけだろう。雨漏れは結構多いけど、だって雨漏れ多いもんな、これもこの隙間、まあ、カメラで分かるかどうかな、この L 字電車の隙間で、ね、これはもう絶対雨漏れするかな、この状態だったら。そうですね、これきついな。はい、何してもらっとんのお前。まあ日月火水今日4日目です。うわこれ3人か。はい、何いつまで回らせるの。来週ぐらいで切りつくかなって思って。うわぁ、これちょっと休憩させたら、ちょっとしんどいな。まあ手偉いだろう。一日こんなのやったら、もう手、これでもあるで、俺。いや、もうちょっと切り捨てるよ。あ、撤去が こっちの面。ああ、そういうことな。あそこまでちょっと頑張れて。昼からですよ。もう昼から酒飲むぞ。も俺も来たし、前や。富士山見て酒飲んだら、お前団子食って酒飲んで、さ、なぁ、最高だぞ、お前。どこ撮ってなかった。撮ってないです。最悪だ。最悪だ。喋った言葉が全てパー。何の話だった。ピーさん、ゲイだな。ごまかした。ドリさん、ゲイだな。はい、山口。まあ、静岡どう、はい、毎日飲んどんか。毎日飲んでますね。前なの、一人で折れるのか。はい。一人でなんか世話してくれる人おらんくて生きていけるの。大丈夫です。は、何がいいって、その今泊まってるマンスリカレって泊まってるんですけど、おうおう、その近所に酒屋ビッグがあって。お前ご飯持ってきてないでお前叩けんわ。仕事終わったらここで晩ご飯の食材とビール買ってくるんですよ。うで帰って飲んで、うなくなったらもう歩いてる酒屋ビッグ。嘘、運命的な出会いだしたそれいいじゃんと思って。お前もう一生こっちに乗れ。知り合いじゃないよ、こっちで。はい、では皆さん、今日は静岡に来て、まあ、もう一本ぐらい撮って帰ろうと思ってますんで、はい、また横浜店、はい、まあ、ちょっとじゃあ宣伝アピール、もうちょっと最近顔色がいい、マスク取れお前、お前大体そうだお前、彼が入っとんのに、じゃあそういう感覚でおれよ、はい、俺遊んどんちゃうんだもんね、お前ほら。だろう、あ、社長カメラ持ってきたんだな、ちょっとおしゃれしてこう、まあ、マスク取って顔売ってこうって、はい、何回くらいガキ、はいはい、どうぞ。はい、お前さ、カメラ見た。ちょっと見てみて。カメラ見て。顔ついやつやな、もうなんか。そうですね、横浜店、今回静岡の方でもやらせていただいて、3月、まあ、埼玉、東京、千葉もやらせていただいてますので、まあ、ちょっとなんか神奈川だけっていうふうに思われてる方も多いかもしれない。結構来るよ、外の仕事。そうですね、まあ、あれだよな、法人業って結構不動産屋さんとかああいうところが多いと、まあ、あるわな、はい、またいで仕事とかな。あとはやっぱ YouTube 見ていただいてる、まあ、一般のお客様からの問い合わせもあるので、うんうん、もう結構来るんだ。そうですね。なので、ぜひ一度ちょっともし、なんかやってもらいたいとかっていうご希望あれば、うん、最近成長中の、はい、現場調査させていただきますのでよろしくお願いします。はい、楽しみにしております。はい、お願いします。お願いします。お願いします。